ランプリファイナル女子のショートプログラム、最初に演技をするのはロシアの16歳コストルナヤ。去年のジュニアグランプリファイナルの金メダリストです。シリーズ2連勝でこのファイナルに来たコストルナヤ、紀平と同じくまず冒頭トリプルアクセルを予定しています。トリプルアクセルいいですね。流れが非常に良かったと思います。この緊張感の中でまず最初のジャンプを降りました。トリプルルッツ安定していますね。乱れがありませんでした。画面の左上には暫定の技術点が表示されています。バタフライの入り方からフライングキャメルスピン、トリプルフリップ、トリプルトーループ。基礎点が 1.1 倍になる後半にコンビネーションを入れています。足換えのコンビネーションスピン、評価を受ける選手ですね。このファイナルに進出したシニア1年目の3人の中で演技構成点はこのコストルナヤが頭一つ抜けています。ウィンドミルをしてレイバックスピン、美しい演技を見せました。初めてのファイナル一番滑走、この緊張感の中で自身の持ち味を存分に出しました。そして続くようにシニアデビューのトゥルソワがリンクへと向かっていきます。去年のジュニアのグランプリファイナルチャンピオン、その経験もありますがシニアの舞台でのファイナル、そして一番滑走、まず最初のアクセルですよね。そうですね、スピードもしっかり乗って高さのあるトリプルアクセルでした。回転もしっかりと3回転半回っていましたので、これは加点が大きく伸びていくいいジャンプでしたね。今速報値ですが3点近い出来栄え点、はい、ですからトリプルアクセルだけで10点以上になるわけですよね。そうですね、そこからこのトリプルルッツ単独のジャンプも非常に良かったですね。乱れが全くありませんでした。グランプリシリーズ2試合戦って、その2戦の合計得点最も高いのがこのコストルナヤです。そして今日はジャンプだけではなくスピンやステップも最高レベルを取った上でしっかりと加点を伸ばしていくような素晴らしい出来でしたので、今日も大きな得点になっていくと思います。このコストルナヤの勢いに乗っていくか続いていくか、同じくロシアのシニア1年目トゥルソワ、さらにはシェルバコワと3人が続いていきます。コストルナヤの世界最高得点も 85.04 ですが、それを超えてきた。ファイナルいきなり世界最高得点更新 85.45。 この舞台でコストルナヤがさらなる高みに達しました。